好きだったの。そう、なんとなく古い感じがギャルっぽくて、もう大変だな、ここの価値観のズレって超思うんだよね。今はもうそういうのやってないんですよ。いや、もうやんないです。やんないし、もうやっぱ。上からかけるんだけど、下にさ。綺麗じゃん。YouTube でさ、MBTI 解説みたいなのを見てたのに泣いちゃって、当たり前。いや、私もなんかよくわかんないことで急に涙が出てきたりするけど。みんな座り言ってるよね、これ。だからインディーとか乗ったら、あ、じゃあそうする？今日めっちゃ似てるんだけどさ。格好似すぎ、無理。が似すぎ。合わせてないのに。反抗精神。マイメロじゃない、クロミちゃん。わあ、すごい、こんなとこがあるのね。そうよ。こんなところがあるのよ。ジュースをよく飲んで柔らかくしてからお召し上がりください。イエーイ、かわいいね。うんふん、入っちゃうみたい。いい壁。ちょっと硬いよ、まだ。この辺にさ、隠れにあるある。あった。じゃあどうぞ。チケットの読み込みもさせていただきます。どうぞいってらっしゃい。
真似したよね。アップルパイどうだった？美味しかった？美味しかった。チェってどうやって打つの？ん？チェってどうやって？音量ってさ、ここからしか、あ、これか、そう。これラプンツェルの髪の毛なんだ。ああ、そういうことか。気づか、あ、だからお花がついてんだ、ここに。気があったママにかかってる、全部。マジで。かわいい。の。お風呂入ったんだけどね。私。濃度輸送とか促進拡散の薬物っていうのを通過していってるんですけれども、おはよう。ハロー。あれ授業受けてた？あっち？あそこの角っこあ、そうなんだ。撮ってる。うん。行くの？たっちゃんとね？オッケー。バスケ3時から5時。はい。The chairs are on the table. The floor has been swept. It's closing time and I'm a little tired. It's a long time since I've slept. But things are moving forward. I'm ready to move on. Heading for a brand new start at the break of dawn. Here I come, you better watch out. You better beware, the rumor is out. Nothing can stop me, I'm going for gold. I'm out of the dark, I'm out of the cold. Here I come, you better watch out. You better beware, the rumor is out. はい、今日は CBT の対策についてちょっと私なりの意見をお話ししていきたいと思うんですけど、薬学部は4年生か4年生の冬に CBT があると思うんですけど、私が去年、今5年生なので去年 CBT を実際に受けてみて感じたことだったり、勉強しててこうしておけばよかったとか、私なりの意見なんですけどをちょっとお伝えしていければなと思います。実際今4年生の方は CBT に向けて勉強始めてる方もいれば、まだかなっていう方もいらっしゃると思うんですけど、ちょっと他の大学は分かんないんですけど、私の大学は CBT 受かった人たちは自分がどれぐらいの点数で受かったかっていうのを教えてもらえないんですね。これはあくまで私の感覚なんですけど、私は多分結構ギリギリなラインで受かったと思うんです CBT っていうのも、こう実際解いててすごい不安だったの。これ本当に6割いってるかなみたいなですごい不安だったんですけど、なんとか受かってたのでギリ6割いったのかなって思ってます。で、私は CBT1 月の頭の方にあったんですけど、私結構テストとかも全部短期集中型だったんでエンジン入るまでがすごい遅くて、なかなかエンジン入んなくて、本当にエンジンをガーって入れたのが11月半ば以降とかなんで、多分本当に本気で勉強したのが多分1ヶ月
ちょっとぐらいなんですね。で私は単純暗記がすごく苦手なんですよ。人によってはパッて見てひたすら繰り返して書いたりとか唱えたりしてればもう覚えられるっていう方もいると思うんだけど、私はそれができなくて、ちゃんと理解をしないと頭に入ってこないんですね。だからゾーン2とかは私にとって結構辛くて、で理解を自分で深めるためにやったのが今ちょっとお見せするんですけど、ノートにまとめるんですよ。疾患ごとにゾーン2って分かれてるじゃないですか。例えば転換とかパーキンソン病とか糖尿病とか、私はそこを見て全部書いてたらそんなのキリがないし終わらないから、最低限のことを全部自分でこう一回書いたんですね。今までは問題集に書き込む派だったんですけど、今回ばっかりはこう自分でこう書かないと覚えられないと思って自分で書いたんですよ。でその例がちょっと今1個心不全の項目をちょろっとお見せしようかなと思うんですけど、これ私が心不全のところをまとめたものなんですけど、心不全の種類ざっくりね分類ここに書いてあって、でまず最初にここに病態が書いてあるんですよ。心不全のフローチャートが一番この前負荷後負荷を見分けるのは分かりやすいなと思ったんで、フローチャートでこれをまとめてます。で覚えなきゃいけないところとかをオレンジで書いて赤シートで隠れるようにしてまとめてて、ここは図を使ってるんですけど、どこに血が溜まると左心不全が起きて、どこに血が溜まると右心不全が起きるかっていうのをずっとちょっとした補助の文章でまとめてて、で次が治療薬を下に表でまとめてて、ここはあくまでどういう分類があるかっていうのをなんとなく分かるように書いてるだけで、今度こういう風にもう一回フローチャート、さっきお見せしたのと同じフローチャート書いてあるんですけど、次はオレンジで全部ここに効くよっていう薬を全部一覧で書いてて、実際にこうやってフローチャートに薬を書き込むことでここで薬が効くんだとかより分かりやすいなと思って、私は理解しながら絵で覚えるっていう方法が一番自分に合ってる方法だったので、こういう風にまとめてます私は。でも何が言いたいかって本当に時間が足りなかった。これをゾーン2の病態全部にやるってなったら多分今からだったら多分余裕で間に合います。夏ぐらいから始めてないと、で実際に問題も解かなきゃいけないから、これを実際自分で秋とかにやってた時にもっと早くやってくればよかったってすごい思ったので、もしこういう方法で進めようと思ってる4年生だったり3年生の方がいたら、もうできる限り早く終わらせておくことをおすすめします。っていうのもだって8月終わりにみんな全国模試あるでしょ。4年生はなんていうんだっけ、体験模試みたいな CBT、 そこである程度やっぱいいパーセンテージ取っとくと自分の自信にも安心材料にもなるから、それに向けてでもいいんじゃないかやっておくことを強くおすすめします。私はやってなかったからやっておくことを強くおすすめします。あ、そうだ、あとは私は CBT の勉強は小分かりとあとネットの問題を主にメインでやってたんですけど、私の周りの受かった子たちはみんな小分かりよりもネットの方で解いてる子が多かったです。でも何が言いたいかって多分問題数解いたもん勝ちだと思うんで、CBT は数をこなすじゃないけどこなしていくのが、これは国試もみんなそうって言ってるけどベストなんじゃないかなって思います。はい、でこんな感じでちょろっとお話しさせていただいたんですけど、早くに始めるに越したことはないけど、それができないじゃないですか、なかなかみんな、私も含めてね。だから遅くても8月からは絶対やった方がいいと思いますっていうのと、あとは問題をこなす。CBT は深いところは聞かれないので、なんか小分かりたまにすごい深い問題もあるけど、そんな深いところまでは聞かれないので、自分で取捨選択するのも大事なのかなって思います。もちろん全部を網羅することが一番だけど、それが時間だったり労力だったりでできないのであれば、ほんと最低限のラインを取捨選択して覚えるっていうのがベストだと思います。でこれはあくまで私の意見だけど、ゾーン1、2、3あるじゃないですか。どこかのゾーンに全力を注ぐっていうよりは、多分全部五分五分ぐらいにしといた方がいい気がする。なんかそのゾーンがもし転んじゃったら、ここやっとけばよかったってなったら悔しいと思うので、ちゃんと全部をそれなりに網羅しておく方に時間をかけた方がいいのかなって思いますかな。でまたなんかパッて思い浮かんだこととか思い
出したこととかがあればそのためにお伝えしていこうかなと思ってます。